平成17年に合併して西海市となった旧大瀬戸町は、日曽の海半島のほぼ中央にある海と山の豊かな町です。黄色い帽子の子どもたちがグリーンツーリズムの体験ツアーで長崎市内からやってきたグループです。大瀬戸町は長崎からも佐世保からも車でおよそ1時間長崎も佐世保も大都市になって手軽に楽しめる海水浴場がなくなってしまいました。ほんの1時間車を走らせるだけで遠浅で波が穏やかで水のきれいな海水浴場で遊べます。海から帰るとアジのすり身作りの体験です。まずエラの付け根を指で押さえて頭と内臓を取り出します。普段は魚に触ったこともない子どもたち、そして骨があるから魚は嫌いだという子どもたち、そんな子どもたちに何とか魚に親しんでもらおうという狙いです。ここでいいと、どうやって大瀬戸町で民宿を経営する灰崎さんは、早くからグリーンツーリズムに関心を持ち、講習を受けてインストラクターの資格を取りました。単なる観光ではなく体験することの楽しさを多くの人に味わってほしかったからです。私とうちのと2人で、じゃあ面白いからこれから先はもう大瀬戸は観光に力を入れる手も無理だから、ちょっと面白いんじゃないかなということで2人でですね、そのインストラクターの資格を取り入れてみようか、遊び方々っていう感覚で行ったんですよ。その方が楽やろ。大瀬戸町には目玉になるような観光資源がなく、わずかな釣り客のほかにあまり観光客は期待できません。それならばと海があり山がある大瀬戸の豊かな自然を生かしたグリーンツーリズムに力を注いできたのです。翌日は鍾乳洞の探検です。国の天然記念物に指定されている全長1000メートルを超える鍾乳洞は気温14度、真夏でも体がひんやりして自然の神秘を感じさせられます。鍾乳洞探検の後は滝を訪ねて川で遊びます。都会に限らず川遊びのできるようなきれいな川はぐんと少なくなってしまいました。滝から流れ出した豪通川の河口に雪の浦の集落があります。普段は閑散としている人口1500人足らずの小さな集落に、ゴールデンウィークの4日間で2000人も3000人もの人が訪れてきます。雪の浦ウィークです。発端はこの集落に住む3人の陶芸作家の作品展でした。すると思いがけないほどたくさんのお客さんが来てくれました。それならば集落全体でいろいろな人に参加してもらおうと広く呼びかけました。この集落にはよその土地から移住してきたアーティストが随分多かったのです。陶器、磁器、絵画、それから巣を作ってる人、ケーキを作ってる人、から普通の昔の商店があったりですね、それぞれがすごく何か特徴を持ってるわけですね。で普通の、街でのショッピングにない何か味わいのある、例えば雪の浦ウィークに参加しているこのお寿屋さんは代々この土地でやってきたお店ですが、
無農薬の原料を使い、今も昔ながらの作り方を守ってきています。工場全体にですね、活性炭を25トンほど埋め込んでるんですよ。まあ、環境を整えるって言いますかね、地場を高めるために、でそれから原料なんかもこういった原料チャージっていうから、原料にマイナスイオンをかけてですね、さらにこう安全性を高めるっていうか、消化吸収がいい感じの原料になるため、すための処置をしてから使ってます、ただ大勢のお客さんに来てもらうだけでなく、こんな小さな町でこんなに安全でこんなに美味しい酢が作られているということを知ってもらいたいのです。こう、試食とかいろいろなものを出したり説明したりして、なんかすごく疲れるっていうのは疲れるんですけどですね、そうすると、次の年もまた喋りに来るっていう感じですね、昔からこの土地に住んでいた人と新しくここに移ってきた人とが知恵と力を一緒に出し合って、全く新しい形の都市との交流の場を作り上げていっています。